今日の動画はエアコンを外すという動画でございます。そしてこのエアコンの構造を知ることによって誰でも簡単にねエアコン取り外せますので、最後までご視聴よろしくお願いいたします。エアコンに関する、構造などをね理解しなければいけませんので、このあたりをね今からご説明したいと思います。めちゃめちゃ重要です。ですので、最後まで、きっちりね聞いていただきたいと思います。まず何もねわからない状態で取り外しをしますと、重大な事故やガスがね吹き出たり機械の故障につながってしまいます。電気もね通ってますので、むやみに配線などを切ると非常に危険です。ですが構造をある程度ね理解しておけば非常に簡単な作業でございます。目的はエアコンをね安全に取り外すということですので、この部分だけのね知識を重点的にねご説明します。でその他エアコンに関する情報などは、今回ね必要ない情報もありますので、このあたりは省きたいと思います。ポイントとしては3つです。たった3つだけでございます。まず1つ目のね配線、これはエアコンに電気を供給する配線でございます。で2番目のドレインホース、これはね室内機に溜まった水を流すホース。で3番目、これは冷媒ガスを循環させるための導管でございます。1番のまずね電気の配線なんですけれども、こちらエアコンは室内から電気を供給して室外機に流れております。ですので室内機のコンセントが刺さっている状態で配線はね絶対に切らないでください。電気が流れている状態で配線を切ると、火花が出たり感電したりしますので非常に危険です。で2番目ドレインホースなんですけれども、これは室内で溜まった水を外に出すためのホース。エアコンを処分する場合であれば、取り外す際どこで切ってもらっても大丈夫なんですけれども、移設などをする場合は室内機側でね、切らないように、注意してください。3番目、導管なんですけれども、この中には冷媒ガスが循環しております。この導管だけではなく室内機や室外機の中にも、循環しております。エアコンを外す上で一番大事なポイント、この導管を外す手順を間違えればガス漏れや事故につながりますので注意してください。手順自体は簡単ですので、この3つのポイントだけを手順通りにすれば取り外しできると思います。ポンプダウンをするにあたって、まずね強制冷房運転が正常に作動しているか、これをね確認する必要があります。夏であればね通常の冷房でポンプダウンできますけれども、冬場は冷房運転ができませんので、このね強制冷房運転の使用になります。ポンプダウンはね暖房運転ではできません。ここね注意してください。ポンプダウンは冷房運転だけでございます。で冷房運転に関して、このボタンの場所なんですけれども、室内機にございます。場所としてはカバーを開けたところにあるか、もしくは表面上にボタンがある場合がございます。メーカーによってね長押ししなければ動作しない場合もあります。このあたりは実際にね押していただければわかると思います。冷風が出てきていれば正常にね強制冷房運転ができているということになります。でその時室外機も動いているのかどうか、このあたりもね確認してください。はい、ではそうしましたら、こちらね室外機なんですけれども、この室外機のこの側面にねこのカバーがついております。このカバーをね、外したいと思います。これはねプラスドライバーで、止まってるだけなので、インパクトとかドライバーで簡単にね外せます。はい、では外します。1箇所か2箇所ぐらいで止まってると思います。このパターンは1箇所ですね。1箇所だけビス止まってました。そうしますとこの中にはね
導管とこの電気のね配線がねつながっております。で導管に関してはこちらね2本つながっているんですけれども、こちら両方ともね太さが違うんですよね。太さが細い方の導管で、こちら太い方のね導管の2本で室外機とつながっております。このねどちらもね冷媒ガスが入っております。すべてこのガスをこの室外機に閉じ込めることをね、まあポンプダウンと言うんですけれども、室外機側から室内機に流れる導管はこの細い方、そして室内機側からこのね室外機に流れている導管がこちら太い方になります。まあ要するにこう流れて下から帰ってきてるっていうね感じですね。そうしましたらねバルブキャップを外していきます。こちらとこちらで、もう一つねこっちにもね小さいバルブがあるんですけれども、これねサービスバブルと言います。この3箇所のバルブを外します。外すときはねもうモンキーで大丈夫です。さあ外していきましょう。まあ普通にね反時計回りでこうやってね簡単に外せます。キンキンに冷えてますわ今、冷房が効いてますんで。オッケー、これで外れました。はい、では次ねこの六角でねこの細い方です、室外機から室内機にね流れているこの細い方の導管をこの六角でね締めていきます。ここにね穴があるんですけれども、ここに差し込んでもらえればスポッて入ります。であとはこれを時計回りにね締めるだけです。室外機からね室内機にガスが行かなくなるんで、ここでグッグッグッと締めてもらえれば、あとはね全て冷媒ガスがこの室外機に入っていくだけなんで、この状態で、まあ、1分ほど待ちます。そうしますと全てねこの室外機にガスがね閉じ込められるんですよね。で1分経った時に下を閉めるということになります。はい、ではね、まあ、1分から2分ぐらい経ちましたんで、次はねこの下の太い方のバルブをね締めていきます。これねあんまり力を入れてしまいますと、まあ、舐めてしまいますんで、まあ、慎重にね丁寧に六角で回してください。舐めちゃうとね大変なことになるんでね。OK です。これで両方ともねバルブ締め終わりました。でこの状態でねポンプダウンが成功しているのか成功していないのか分かりませんよね。その確認方法としては、先ほどねもう一つこのキャップを外した場所、こちらサービスバブルなんですけれども、ここにねこの六角の棒の先っぽをねグッて押してもらえればガスがね出るのか出ないのか、ここでね判断できます。この中にね細い棒状のもの虫ピンがあるので、それをこれでグッと押します。少しシューッと音がしてますけれども、ある程度経ちますと音がなくなります、ね、ガスが全然出ませんので、これでポンプダウンが成功していることになります。もしポンプダウンがね、正常に行われていなかった場合、ここからすごい勢いでガスが出ます。ブシューって出ます。その場合はねポンプダウンね成功してませんので、今ねこれ押してもガスが出ないので、この冷媒ガスは今すべてこの室外機にね
閉じ込められたということでございます。はい、ということでこれでね、無事にポンプダウンはできました。あとはこの導管であったり配線をね、外す作業になります。先ほどね、外したこのキャップはもう閉めて大丈夫です。これね、移設する場合必ず必要になりますので、なくさないようにね、まあ、保管してください。まあ、今は軽く止めておきます。OK。 そしてポンプダウンがね、成功しましたら、もうまずはじめにね、エアコンを止めてください。故障の原因になりますので、すぐにね、エアコンを止めるということでございます。そしてね、電源のもうコンセントも抜いておきます。これで、まあ、通電はしていない安全な状態になりました。それではね、導管をね、外していきたいと思います。もう先ほどと同様に六角でね、外していきます。ある程度回せましたらもう手で回せますので、細い方はね、これで外れました。はい、これで導管が外れました。で、あとはね、この電気のコードを外していきます。はい、まずこのカバーを外します。この辺りはもうメーカーによってね、まあ、仕様が違うのでカバーないものもあります。そうしますとこのようにね、電気のコードがむき出しになります。あとはね、もうこいつを外すだけなんですけれども、外し方はここにね、白いところがあるんですけれども、ここをね、グッと押してもらえれば線外れます。わかりますかね、ここね。まあ、ここはまあマイナスドライバーでも何でもいいと思います。細いものでグッとこうやってね、押してもらえれば、このように抜けます。これで完全にね、室外機は分離されました。エアコンをね、まあ、処分する場合であれば、もうこの状態でもね、処分できるんですけれども、例えばもう移設したい人もね、中にはいるので、まあ、そういった場合はまたこうやって戻してもらえれば、カバーをね、すべて元に戻すという。そしてバルブも同様で、もう使わないようなものであればこの状態でも大丈夫です。で、これを移設でする場合は、この差し込み口、ビニールテープでね、まあ、保護してください。こう虫や水滴など入ってはいけませんので、まあ、簡単にね、このビニールテープで保護してあげるだけで大丈夫です。で、この配管の方もね、こちらビニールテープで保護します。はい、できました。こんな感じで保護してあげてください。これで室外機側は完了でございます。はい、ではね、エアコンのパイプを外すんですけれども、完全にね、処分する場合であれば、まあ、どこで切ってもらっても構わないんですけれども、まあ、例えば移設であったり、このエアコンをね、まあ、貿易で売りたいとかいう場合は、この室内機側のジョイントがあるんですけれども、ジョイントの手前で切ってしまいますと、こちらね、リユース再利用できない商品になってしまいます。ですので、室内機側から出ているこのホースね、よりも先でね、取り外し、もしくはジョイントをきれいに外すというところでございます。とはいえ、このカバーがあるので中見えませんよね。この辺りはまずこのカバーを切っていただければ、あの全貌がわかります。で、その際ね、カッターナイフで切るんですけれども、優しく切ってください。どの辺りにね、ジョイントがあるのか、まあ、確認をする意味でもね、まずは優しく切れ込みをね、入れていきます。
これ触ってもらえれば、まあ、大体わかるんですけれども、大体もっこりします。ボコってジョイントの部分しております。この辺ですね、この辺すごく膨らみがあるので、この辺りを狙って剥いていきます。あ、ありましたね、こちらジョイントでございます。あ、ここね、太い方と細い方では、これをね、まあ、モンキーでまた外していく作業になります。これでね、導管は外れました。あとは電気の線とドレインホース、これを外していきます。この電気の線は、まあ、どこでもつなげれますんで、これはまあこの辺り特に気にしないで大丈夫です。この辺りで切ってもらえれば。で、次ドレインホースなんですけれども、こちらもね、あの延長してるんですよね。こちら色が違いますんで、ここでね、実はジョイントしてます、延長してます。これをね、取っていただくと分かりやすいと思います。もうこれキャップではめ込んでるだけですので、こうやって簡単に抜けます。これで正常にね、パイプと室内機側が分離されました。あとはね、もう室内機を外すだけです。それではね、最後室内機外します。こちらね、最多にねかかってるだけなものが多いので、ほとんどのものはね、これを上に上げるということで外せると思います。これですっぽり抜けましたね、今。よいしょ。あとはこのね、セイタをインパクトドライバー等でね、外していただければ、綺麗にね、すべて取り外しすることができます。はい、ということで本日のまとめでございます。エアコンはですね、建物の環境によって業者や管理会社、まあ、例えば大家さんに連絡しなければいけない場合がございます。このあたりね、要確認でございます。そして個人でのね、取り外しが困難な場合、無理せず業者にお願いすることをお勧めいたします。安全に配慮した上で作業していただければと思います。はい、ということで本日の動画、まあ、エアコン取り外しましたけれども、次回ね、このエアコン売りに行こうと思います。壊れてるエアコンでもめちゃめちゃ高い金額で売れますので、次回の動画もよろしくお願いいたします。はい、ということで本日は真面目な動画でございました。また次の動画でお会いしましょう。では。